ん？誰だよ、こんなところにゴミって。これ私の書き込んだ投稿？おかえりなさい、橘さん。何？誰よあんた。俺の人生は平凡そのもの、かもなく不可もない毎日を送っている。高橋さん、この炒め物すごく美味しいですよ。はい、あーん。自分で食べられるので。美味しいですね。はずだったのだが、現在マッチングアプリで出会った女性七瀬さんと同居中だ。才色兼備でお金持ちな彼女はまさに理想の女性と言ってもいい。気に入ってもらえてよかったです。高橋さんが美味しいって言っていた料理を表にまとめて、好ましいと感じる味を割り出してシェフに用意させた甲斐がありました。表なんて作ってたんですか？当然です。高橋さんのことは隅から隅まで知り尽くしておきたいので。ねえ、もっとも、この異常なほどの愛とサイコパスさがなければの話だけど。おい、高橋、急げ。はい。すみません、ビール追加でお願いします。会社の飲み会めんどくせえ。早く帰りたい。おい高橋、グズグズしてんなよ。お酒ならここにありますよ、どうぞ。お、気が利くね。君見ない顔だね。彼氏いるの？いません。うわ、寂しい。この後二人きりになれるとこ行く？俺が相手してあげるよ。えぐいセカラ、助けた方がいいよな。あの部長、相田さんが呼んでましたよ。ああ、そんなのお前が相手しとけよ。けど部長がいないと盛り上がらないって。知らねえよ、邪魔すんな。もしかしてこいつのこと好きなの？女の趣味悪いなお前。違います、部長酔いすぎじゃないですか。水どうぞ。うるせえな。うわー、おもらしみたいじゃん。きったね。ほんとお前はグズだよな。ちゃんと仕事できないくせにヒーロー気取りやがって。ねえ、拭いてきます。はあ、最悪だ、死にたい。助けようとするんじゃなかった。迷惑そうな顔をしてたし、このまま家に帰りたいけど、片付けとかいろいろやらないとまたキレられるし。戻るか。大丈夫ですか？これよかったらどうぞ。七瀬さん、どうしてここに？ゼミの飲み会でたまたま高橋さんを見かけたので会いに来ちゃいました。それよりさっきのすっごくかっこよかったです。なのにあの女、お礼の一つも言えないなんて。吊るしますか？やめてください。あの、どこから見てたんですか？個室なのに。それにあの上司の振る舞い、撮影しておいたんですが訴えましょうか。かばわない同僚も上役も全員無能そうだし、会社自体潰してもいいですけど。いえ、このままだと負けたみたいなんで、もう少し頑張ります。セクハラから助けようとして逆に恥ずかしめられててダサ。イチャついてないで早く雑用しろ。高橋、これ30分ずつコピーしとけ。あと D 社の資料気に食わないから直せ、いるまでにな。はい。七瀬さんに頑張るって言ったんだ。我慢我慢。コーヒーでも買いに行くか。マジ？きっしょ。うわ、タイミング悪い。人の悪口聞くと気がめいるんだよな。コーヒー買うのやめとくか。てか高橋さん、また部長に仕事押し付けられてたんだけど。どんくさ。昨日の飲み会も悲惨だったよね。つか、あの年頃のおじさんがセクハラしないわけないじゃん。だるくなったら自分でどうにかするし。やっぱ迷惑だったのか。そりゃそうだよな、助けられてないし。元気ないですね、どうしたんですか？もしかして昨日の女か上司のことですか？はい、実は。じゃなくて、ちょっと資料のレイアウトで悩んでて。そうなんですか、大変ですね。
はい、コーヒーどうぞ。ありがとうございます。危ない、さらっと愚痴るとこだった。これ以上情けないところは見せられない。大丈夫、悪口なんてすぐ飽きる。聞いた？派遣二人契約打ち切られたらしいよ。この間契約更新されたばかりなのに。ま、別に友達でもないしどうでもいいけど。おい高橋、立花こっち来い。いい社が急ぎの案件ねじ込んできやがった。お前ら暇だろ、やっとけ。はい。よろしくお願いします。どうも。ん？見てますよ。次はあなたですからね。何これ、金も削除削除っと。この資料ついでにしまっておいて。はい、わかりました。お疲れ様です。また押し付けられてるのに断らない。やってますアピール。立花さん、何ですか。すみません、コピー機に用紙忘れてて。立花さんのに混ざってないですか。ああどうぞ。ああそれから、こないだの飲み会のことなんですけど、すみません。人にかまってないで仕事したらどうですか。高橋さんって効率悪いですよね。私みたいに空気読まないと。毎回くだらないことで部長を怒らせないでください。こっちもイライラするんですよ。すみません。そうですよね。帰ります。お疲れ様でした。ああ。石なし男にはっきり言ってやった。言い返しもしない。ん？誰だよ、こんなところにゴミ。って、これ、私の書き込んだ投稿？お帰りなさい、立花さん。何？誰よ、あんた。高橋さんは私のものなんです。勝手に傷つけるのはやめてくれませんか？高橋？意味わかんない。もう帰ってください。警察呼ぶわよ。しらばっくれても無駄ですよ。B 社ちゃんと目ついてんの？資料間違ってないのに大騒ぎ。A 社の飯島さんのご機嫌取りだる。確かに名前は書いてないですけど、会社の情報は隠せてませんし、わかる人には特定されるんじゃないですか？まずい。酔った勢いでつぶやいたやつ残ってたんだ。いいご身分ですよね。高橋さんは一生懸命働いてるのにめちゃくちゃ愚痴三昧。そんなんだから契約切られるんですよ。まさかあの二人が辞めさせられたのって。私もクビにする気？やめてよ、謝るしアカウントも削除するから。知りませんよ、私には関係ないんで。でも会社での高橋さんの様子を逐一報告してくれるなら考えないこともないです。あ、嫌ならいいんです。家族にアカウントをばらしてこのマンションにも住めなく。分かった、分かりました、やります。なのでばらさないでください。契約完了ですね、立花すみれさん。いくら好きでもここまでやる？高橋さんがそこまで入れ込める人に見えないんだけど。教えませんよ、高橋さんのいいところなんて。何を犠牲にしても踏みにじっても高橋さんのことが大好きなんです。昨日はひどい目にあった。今日は早く帰って寝よう。あの女怖すぎ。もう高橋さんに近づきたくない。立花さん、何ですか。改めてこの間の飲み会、余計なことしてすみません。実は給湯室で話しているのを聞いてしまったんです。一番嫌な思いをしたのは立花さんなのに、俺が間に入ったせいで変に目立ってしまって。いえ、やっぱ悪口本人にバレてるじゃん。高橋さんの機嫌次第であの女に消されるかもしれないのに。違うんです、あれは。なあ高橋、飲みに行こうぜ。聞いてよ、彼女がさ。いいよ、付き合うよ。お、立花さんじゃん。立花さんもどう？いや、私は行きますよね。私もちょうど飲みたい気分だったのでご一緒させてもらいます。やった、じゃあ出発。何食べる？そうだな。使えないクソ上司も、都合のいい時だけいい顔する同僚も、悪口しか脳のない地味女も、高橋さんの周りには良くも悪くも人が多すぎる。
みんな邪魔だな。あれ、もしかしてまだ見えてます？な、七瀬さん、ちゃんとお礼言わなきゃダメですよ。チャンネル登録よろしくお願いします。